皆さんこんにちは。フェルトアーティストの小野さやかです。今日はウェットフェルティングのクッションカバーを作りたいと思います。それでは早速材料と道具の紹介をしたいと思います。45センチ角のクッションが1つ、60センチ ×60 センチのエアパッキンが1枚、原毛が 90g から 100g、あと今日は柄を毛糸でつけていきたいので、お家に余っている毛糸を数種類用意してください。ご用意いただく毛糸は計 100% で、このようにくるくるしたブークレイ糸とか、それからそうですね、ファンシーヤーンと呼ばれるようなちょっとそうですね、引っかかりやすいような糸、それからこのように毛足の長いモヘア、それからスラブ糸とかよりの甘い糸の方が適しています。お家にある中途半端に余っているような毛糸で構いませんので、何種類かあると楽しい模様ができると思います。それではまずテーブルの上にタオルを引きます。その上に80センチ ×80 センチのエアパッキンを1枚引きます。はい、そしてその上に60センチ ×60 センチのエアパッキンを置きます。これが型紙になります。そして液体石鹸とシャカシャカした素材のビニール袋を2枚ご用意ください。それでは始めます。まず原毛を引き抜きます。4本の指と親指の腹を使って平らに自然にスーッと引き抜きます。これを型紙の端から順番に鱗状に置いていきます。型紙から少しはみ出るぐらいに鱗状にまんべんなく置いていきます。横向きの層が終わりましたら縦向きの層という感じに横縦横縦全部で4層重ねていきます。4層乗せ終わりましたらペットボトルに40度ぐらいのお湯を入れて石鹸水をかけていきます。石鹸水をかけるときにはペットボトルの蓋にこのようにキリで穴を開けてじょうろ状にして使います。また100円ショップやガーデニング用品のお店に行くと、このようにペットボトルにつけるじょうろの先のようなものがあります。これをつけてもいいですね。はい、それでは石鹸水をこの上にかけていきます。まんべんなくかけていきます。そうしましたらビニール袋を手にはめて上からぎゅーっと押して水を浸透させていきます。このように全体的にぺったんこになりましたら、型紙と原毛を一緒に持って裏返します。そうしましたら型紙の外側に出ている原毛を内側に折り返して、また同じように上に4層原毛を鱗状に並べていきます。原毛を並べ終わりましたら毛糸で模様をつけていきます。これはあまり深く考えずに適当に糸を置いていくだけで、なんとなく可愛らしい模様ができますので、私には絵心がないわとかセンスがないわとかおっしゃらずに、もうただまっすぐ置くだけでも全然可愛い模様ができますから、皆さん楽しく落書きのように毛糸を配置してみてください。毛糸の模様がつけ終わりましたらまた石鹸水をかけていきます。
石鹸水をかけ終わりましたら、またビニール袋を手にはめて上からギューッと押すんですけれども、この時に毛糸が手の方にくっついてこないように気をつけてください。全体的に水分が浸透してぺったんこになりましたら、ひっくり返します。この時にシワにならないように気をつけて、せーのでひっくり返します。型紙の周りに出ている原毛を折り返していきます。はい、そうしましたら優しく撫でていくんですけれども、外側から回り込んできた毛糸が動かないように、洗濯ネットを解体したネットを上に置いて、その上から優しく撫でていきます。表面が固まってきましたら、素手でくるくると撫でてみて、原毛が動かないかどうかテストしてみます。まだ動くので、もうちょっと撫でていきます。表面を撫でてみて原毛が動かなくなったら、だんだん力を入れてこすっていきます。もうだいぶしっかりしてきました。それでは裏側もこすっていきます。はい、慎重にひっくり返してください。糸が取れないように。はい、こちらも毛糸が動かないように洗濯ネットをかけて、優しく撫でるところから始めていきます。そしてだんだん硬くなってきましたら、少しずつ力を入れていきます。少しカットしましたが、もう全体的にこすり終わりましたので、今度はローリングをしていきます。木の棒に巻いて、端からくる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 と巻いていきます。このように最後に引いてるタオルを巻いてローリングすると、腕への刺激が和らぎます。そうですね、だいたい30回から50回ぐらいゴロゴロします。はい、この向きのローリングが終わりましたら、一度開いてみます。シワになっていたら少し伸ばして90度回転させて、他の辺からまたローリングしていきます。全部で4方向からローリングしたら、裏返してまた4方向からローリングします。このように紐で結んでローリングするのも固定されてやりやすいです。裏表4方向からのローリングが終わりましたら、クッション材を入れる入り口を切っていきます。このように一辺のエッジの部分を切っていきます。両端を残して30センチぐらい切りました。切り終わりましたら、切った断面をフェルト化していきます。固形石鹸を直接塗りつけて、断面を優しく撫でていきます。固形石鹸がなかったら、液体石鹸を1滴ぐらい手の方に取って塗ってもいいです。切り口が丸くなりましたら、中のエアパッキンを抜いて裏返します。裏返しましたら、形を整えてまた表面をよくこすっていきます。
両面ともこすり終わりましたら、またローリングです。時々こうやって定規を当てて測ってくださいね。45センチよりも小さくなったらクッションが入らなくなってしまいますので、縮まりすぎないように気をつけて、また4方向からローリング、そしてひっくり返してまた4方向からローリングです。はい、この段階でだいたい45センチ ×45 センチになると理想的ですね。いいサイズになりましたので、元の方向にひっくり返していきます。まだ45センチ ×45 センチになってないようでしたら、さらにローリングをして縮めていきます。フェルトはローリングした方向に縮んでいきますので、縮めたい方向に向かってローリングすることを頭に置いてローリングしてください。形を整えましたら完成です。最後にきちんとフェルト化したかどうか確認をして、しっかりしたフェルトになってましたら完成です。お疲れ様でした。皆さんいかがでしたでしょうか。クッション材を入れましたら、入り口のところはまつり縫いしてもいいですし、お裁縫が得意な方はファスナーをつけたりボタンをつけたりするのもいいと思います。たまたまうちにあったクッションが45センチ角だったので、45センチ角のクッションカバーを作ってみたんですけれども、いや結構大変ですね。重労働だったなと思います。まあそうですね、もし初心者の方でしたらもうちょっとちっちゃいクッションの方がやりやすいかもしれません。またこれからもウェットフェルティングに関する動画をアップしていきたいと思いますので、こんな動画上げてほしいなとか、こんな時はどうしたらいいかなとか、いろいろご意見ご質問ありましたらコメント欄にお願いいたします。チャンネル登録高評価ボタンもよろしくお願いいたします。それではまた。